Yo, DJ to motherfucking shame. Yo, 久しぶりのチャンネル26. Yeah, 今日は全員集合。 Yeah, DJ to motherfucking shame. そして DJ 佐藤陽。 Yeah, そして TK。 そしてニューラルヒョン。 そして腰痛の KGK。 新世界たこ焼きマルサから発信。Yo, DJ to your motherfucking shit. Yo, 久々のチャンネル26 Neural TV. Yep. 始まりました、チャンネル26. Yep. 超久しぶりですよね。 Yep. みきおくん、始まってますよ。携帯いじらない。始まりました。女子高生みたいですね、はい、チャンネル20クチュール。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 俺もちょっとね、もう始まっても間もないですけども、ちょっとお酒飲んでちょっと今いい感じになっていい顔してますね。もう真っ赤っか真っ赤っかなんですよね。いい顔してますね。これは、はい、あのマルサ名物テキーラでもうガッツリやられてます。はいはい、はい、テキーラ、はい、テキーラです。美曲飲んじゃ飲んだらダメですよ。俺はもう飲めねえ。ね、起きたばっかりですよ。ですよね。まあそんな感じで、まあ久しぶりの、まあ、ニュル TV、 ちょっとまあまあ、備え変わることもなく、ダラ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 喋っていくんで、よろしくお願いします。イェッ！チェケラウン！久しぶりって結構、あれ、間空いてたんですね。僕は把握してなかったんですけど。サトヨンがまあ大体休んでるって思ってる日、全部休んでるから。おぉ、そういう感じやったんですね。せやねん。実は、水面下で動いてたわけでもなく。そうなんですよ。おぉ。1ヶ月ぶりぐらい。かな、ですね、それぐらいになりますね。めっちゃサボってました。これめっちゃサボってましたよ、これ。ちゃっかりやってはるんかなと思ってたんで。いやめっちゃ、いやこうやったんですね。いや、もうやってたらほんま街中もっとざわついてるよ。そうなんですね。確かに、いや、そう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 。だけどね、もうさすがにね、ええ、今週のまあ土曜日はインスパイアもあるし、そうなんですよね。その次の日は南大阪。それは絶対言ってくれるんですね。それね、いつもまあ僕の真似してると思うんですけど、ちゃいますからね。I'm a ニュラリヒョン。もう完全にニュラリヒョン節になってますから、それほんまに。そうなんですよ。まあさっきちょっとまあチラッと言ったんですけど、今週はほんまにね、DJ 剛がほんまに所属するクルー、ライムエミットクルーが主催するインスパイアが10周年なんで。そうなんですよ、10周年なんですよね。おめでとうございます。おめでとうございます。プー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 。ということは10年前からやったということだ。そうなんですよ。そういうことなんですよね。ということで、今日のチャンネル26ニュール TV は DJ 剛スペシャルなんですよね。あれ、おっ、南行きしの車で一切そんなこと言うてないのに。いや、でもやっぱ今日はでもそうでしょう。今日はじゃあちょっといきなりや、ちょっと前切り払い、貝塚スペシャル、ちょっと貝塚スペシャル。そうっす、貝塚スペシャル、水間鉄道スペシャルっす。どうも、貝塚の DJ 剛です。そこ映ってないしな。あれ、映ってない。どうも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 、 DJ 強し、イエー、はい、10周年インスパイア、インスパイア10周年、南大阪。いやほんまそうっす ね。いやほんますごいと思います、ほんまに。 KGK 君からお褒めの言葉をありがとうございます。もうなんか好きでやってることで気付いたら10年みたいな。そうやね。ほんじゃちょっとまあ、10周年ということで、はい、まあ、ほんまちょっとまあそのインスパイア、まあ、どういうあれで始まったとか、ちょっと知らん人らいっぱいおるから、どこで始まったとか、どこであるとか、インスパイアの意味とかな。そうやね、クルーは何人おるかとか。そうですね、結構長なるよ。もう今日はもう強しスペシャルなんで。俺むしろさてやったら DJ ショールは。あ、そうなんですか。俺もしとこうかな。いや、自由すぎる。ただ、ほんとに強いし、もう喋っとって。え？俺一人のトークショーみたいな。いや、これ真ん中抜けてるしね、これ。マイク放棄して後ろでいてますからね。うん、
わじゃっていうことで、どうまあまあ俺は知ってるんやけど、そうすね、まあ、知らん人らとかも、かこれ見てる人とか、はい、どういうイベントなのかとか、どこで結成されたとか、ね、まあそういうのあるし、まあちょっとまあ10周年まあ迎えるにあたってちょっと、確かに確かに、もう一番最初は岸和田の、うん、ほんまゲットーなクラブ。ゲットなクラブね。ヤクザが出入りするクラブ。非常にややこしかった。ですよね。非常にややこしかったんですけど、うん、もうそっから始まり。ブロスですよね。ブロスですよ。ブロスか。岸和田のブロス。ね。オープニングパーティー、極妻のキャットファイトから始まったっていうブロスですよね。そうなんですよ、うん。あんまり大きい声では言われへんすけど、非常にややこしかって。今の音声ピーって入れてもらいたいぐらいですもんね。いや、もう生すからね。無理っすからね。はい、そうなんですよね。見てたらこれ詰められますね。はい、僕はね。確実に詰められます。はい、誰かさんから。そうなんですよ。まあまあ、一番最初の始まりは、そのブロスのボス。ブロスのボス。ラージライス兄貴。はい、DJ ラージライス兄貴。河村くん。が、そもそも言い出しっぺで、うん、うちのクルーのロー。ロー。ローに、まあまあ、イベントしてくれへんかと、言われたのが始まり。で、そっから、ほんまパソコンでプリントアウトしたような雑いフライヤーでインスパイアって書いただけの裏もう白みたいなもうチラシ以下っていうやつから始まり、まあまあそっからやってるうちにだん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 こう予算人が出入りしてくれるようになり、まあまあそのコンセプト的にはダンサーDJ、MC みたいな、うん、でまあまあダンサーさんが結構多く出てくれるイベントで、そうやね、先週ではやっぱ結構その DJ とか、まあ、ライブするイベントは結構多かったけど、そこでまあダンサーが入ってっていうようなイベントはなかなかなかったと思うし、当時なかったんですよね、ダンサーがこうクラブでショーケースするっていうイベントがなくて、うん、でまあまあ自分らも DJ やり MC の子おり、うん、でまあまあそこにもうちょっとなんか足せたらなっていうのが始まりで始まったダンスメ、まあまあ一応名目はダンスメインのパーティーにはなるんですけど、一個やっぱそのブロスでやってた時代のやっぱターニングっていうのはやっぱ俺は覚えてるけど、南大阪にベナムとかを呼んでやったんがやっぱ一個ターニングなんかなって。そうなんですよね、うん、もうベナムさん呼んだ時はもう結構人入ったもんね。いやまあまあ入りましたね、うん、もう雑居ビルの4階5階にあったんですけど、うんうんうん、もう常にエレベーターがピストン状態。そうやね、そうやね、ピーピーなりまくって、うん、でなんとクラブの中ではライターに火がつかない酸欠状態という、人が入りすぎて、驚異的な人が入りすぎて、そうなんですよ、湿気てしまったみたいな、フローはびっちょびちょっす、うおてな感じで続けてた、インスパイア、まあブロスで始まり、そっから場所変わって、うん、泉市ガイア、ガイアやね、うん、ガイアに引っ越しして、でそれからダウンタウンに引っ越ししてって、まあまあ場所は3回変わってるんですけど、うんうんうん、コンセプトは何も変わらず、うん、ほんまにそれこそもうみんなの力っすよ。ダンサーさんやったり出てくれる子がもういろいろ言ってくれるんで、うん、ほんまにでも大阪のダンサーさんやったら、まあまあ自分らで言うのもなんなんですけど、まあまあ知ってくれてるパーティーにはなってるんじゃないかと、うんは思ってるんですね。そうやね、うん、間違いない。そうなんですよ、そんなインスパイアが今週の土曜日ダウンタウンで、ダウンタウン泉大津ダウンタウンがっつり、うん、まあ、今回もやばいメンツ揃ってるんでね。そうやね、ぜひぜひ T2K とか T2K とか T2K とかね言いますね、今3回ぐらい言いましたねT2K。 そうなんですよそうなんですよ、うちの T2K 兄貴も出てくれるという、多分みきおくんも
多分 60% ぐらい多分足運んでくれるかなっていやいや前回 60% 来てくれるって言ってたのに、うん、なんか大体こう数字を重んじる場合は26っていうのが定番なはずやのになぜかその日に限って 60% で結構ガチなパーセンテージ、ね、そうなんですよガチやったから来るんかと思いきや来ないという残り 40% がちょっとでかかったじゃんかなその日はなそうなんですよね、うん、でも今回今回はやっぱ10周年やし来てくれるんですよね南大阪おっとおっと濁したまあでもまあ26周年ってなったら絶対来ると思うけどまあまあ26周年ね26周年は来てもらいますけど、うん、もうみんなめっちゃおっさんやけど俺ハゲてそうな気するさ26年26周年もすごいミキオくん何歳になるんすかもう俺26周年だもん50 50ファッキンまあ何歩だろうな4ぐらいだねそうですねそんぐらいになっちゃうかもしれない、ね、確かに確かに、はい、下手しそんだけやっとったら多分あいつおらんなったりとか下手しこの中で死んでるかもしれないあいつもおらへんなって誰か死んどってもおかしくないっすよおかしくないっすよ26年空から見よ う, そう何があるか分からない空から TV みたいなまあでもね26周年まで続けれたらねいや続けれたら、ね、続けていきたいですけどね、うん、やっていこう、はい、おっさんなんてもやっていこういややっていきましょうほんまにはいそうやねまあ、ほんまにでもあの泉大津ダウンタウンでほんまにインスパイアライブエミットクルーが主催するほんまやばいパーティー今週ほんまにアニバーサリーぜひぜひほんまに祝いに来てください南大阪に一度でも足運んだ人間でまあ、まあ俺らのこと好き嫌いとかもそんなどうでもいいしほんまにとりあえずこの日はほんまにもうみんなで来たやつ全員がほんまに一個になれるようなほんまやばいイベントになると思うんでいやほんまに間違いなく楽しいイベントになるように用意してますでは普段 DJ してる強しとかが、まあ、さっきもダンスがコンセプトって言ってたし踊るかもしれへんし怖いこと言うな踊るかもしれへんし、うんもうそんな普段一切言えへんのにマイク持った時だけ絶対こんなふりありますもんねとりあえずでも剛くんはまあ、10周年ということではいインスパイア当日はテキーラ10杯からスタートするって言うてはるんで、はい、皆さんぜひぜひこぞってお祝いしに来てくださいよろしくお願いしまーす駆けつけ10杯10杯ちょっと待ってくださいT2 くんのこうライブ DJ もあるし飲まへんとは言わへん飲まへんとは言わへんただ全部仕事終わったらバッチコイバッチコイ仕事終わるまで待っていただきたい終わってからバッチコイそれはもう T2K にももうバッチ行っちゃってほしいですね僕はその日はただただ祝う側なのではい剛くんローあたりがもうローに至っては今日フェイスブックでそうですね星に帰り星になりますみたいなこと言ってたんで星になると言ってましたね、はい、なってもらいましょうはいあいつは星になりますほんで俺そこで冗談半分で選手の星の王子様って言ったらそれいいですねみたいなカレーの王子様的になってましたそれ気づくもらってもいいですかって言ってきたんでもうどうぞどうぞみたいな確かにそこはどうぞどうぞどうぞみたいな、はい、みんなまあ来年ミッドクルーはみんな星になると思うんでみんなダウンタウンでお待ちしてるんでよろしくお願いします、はい、お願いしますそしてちょっとまあ長くなりましたが、はい、そのインスパイアの翌日といえばもうそのハングアウトしたもうハングオーバーしながらもう二日酔いの状態でそうジッポでボーですよジッポでボーなんですよねジッポでボーですよ、はい、ジッポでボーボーボーリキョ君ちょっと喋りましょう今ジッポでボーのこと言ってますジッポでボーのとこに来ましたよはいそうその翌日はジッポでボーですはいもう僕でもそんなもう僕はまああれですけど剛は二日酔いでもがっちりやる男なんで確実に二日酔いですね間違いないですはいいやね、でもほんまにねちょっとまあ
今週ほんまにそのジッポでも、普段のメンバーに加えて若手のラッパー、はい、あれなんて読むんですかね、108、まだ18歳ぐらいですよね。若いっすね。いや、17歳。いや、ほんま最近若いラッパーめちゃくちゃ多いですよ、ほんま。そうなんですね。ほんまにまあそんなフレッシュなコーンを混ざりつつ、ジッポでも昼の3時から晩の11時ぐらいまで楽しくやってるんで、はい、ここ新世界たこ焼き丸さん、皆さん足運んでください。よろしくお願いします。よろしくお願いします。イエー、新世界たこ焼き丸さん、ほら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 、ジッポでボー、ジッポでボー、10月5日、そうです、今週ですよ、10月5日の日曜日、今週の日曜日、はい、よろしくお願いします。お願いします。そんな感じで、ね、先週は姫路スルタン、はい、スルタンどうやったんですか。どうでした。スルタンも楽しくできる、楽しく終わりましたよ。うん、どうですか。いや、楽しかったです。僕もちょっとまあ姫路まで遊びに行かせてもらったんですけど、はい、デフロ君、ノリキヨ君、ほんまにね、あとミキヨ君の時にライブしてて思ったんが、ミキヨ君がジッポでボーって言った時に結構な割合でみんなボーって返してくれたのが俺は結構印象的だったんですよね。へー、はあ、浸透してるわってジッポでボーって思って、ちょっと僕は嬉しかったですね。ですね。うん、ね、いや、僕は結構あれ、ジッポでボーって出てボーって結構返ってきたかった。まあ、返しやすいんかもしれないですね。ジッポでボーって言うと、うん、ね、ね、ボーっていうのはでもジャマイカ語でマンコっていう意味だし、あれマンコは違うでしょ、多分言うてもてるでしょ。またそんな感じになるんすか。アフリカ語ボー。あ、でもなんか和歌山の人らはボボするとかいう、へー、ボボやることボボっていう。和歌山の人は多分先祖がアフリカ人じゃないか。もうむちゃくちゃ言うてるわ。ちゃいますから、絶対ちゃいますから。それはちゃうと思います。めちゃくちゃや。でもちょっとスルタンもまたやるんで来てください。ぜひ皆さん、ぜひよろしくお願いします。 2、3ヶ月後、次のスルタンでもちょっと大阪でしようかなと思ってます。おっとおっとおっと、うん、大阪で、へえ、なるほど、ありですね。確かに。でも姫路は、ゲストのりきよ、 DJ デフロ盛り上げてくれました。あとでもいろいろ来てくれとったよね。 T2K も来とったし、シーサー、シーサー、あと DJ ディーマー、ディーマー、マーク、あと、ウルフパック、良平ちゃん来てたっすね。あとは津山からも、ね、いろいろとファットボックスね、来てましたね。若いやつらもついてきとったよね。でなんか近くでもボイルライブとかライブしとったみたいね。みたいですね。あ、タケティとかね、来とったね、はい、来てましたね、はい、タケティの挙動不審の動きがまた面白いという。いやでもね、結構やっぱり、ね、姫路のシーンもやっぱ KOG も頑張ってたんで、確かにいい感じで盛り上がってました。スルタンもぜひぜひ皆さんチェックよろしくお願いします。お願いします。まあそんな感じで、まあちょっとまあ自分の告知としては、まあ10月、まあちょっとまあ、はい、7本ぐらいちょっとまあライブ入ってるんで、まあその都度、はい、おお、めっちゃ多い、チェックチェック。そうなんですね。もう今月も燃え尽きますよ、ほんまに。クラブでのパーティーもせやし、あとまあマルサやったりデイのイベントとか、ちょっとまあこじゃれたダイニングバーみたいなところとかでもライブするんで、はい、まあ、それちょっとね、地元の中本の方で、はい、シーガルダイナーっていう地元の後輩がお店やってるんですけど、そこちょっとなんかこじゃれた店ちょっと今流行ってるんですよね、なんか、はいはい、だからそこでまあライブは自分だけで、あと DJA1 くん、A1 くんとかもスピン、A1 くんとかもちょっと待てるんで、この日はめちゃくちゃヤバくなると思うんで、まあ美味しい料理とヤバいライブ、そして DJ、 あーヤバいっす、
まあ、ね、J1 区もやばいけど、俺らイワシ引っかかるからマジでですね、はい、イワシましょう、そのつもりでやるんでよろしくお願いします、はい、お願いします。チツケ&DJ つよし、チッケケケ南大阪インスパイアもよろしく、よろしくお願いします。俺は 60% でいきます。これちょっと 60% ちょっと怪しい、60はもう怪しい数字になってるんですよね僕の中で。そうですねパンティーの中に手を入れれるならいきます 80%。 じゃあ強しが用意してます多分、はい、用意しましょう行く行くとか言って行くとか言って南大阪に行く行く来てくださいぜひ。でもあのミキオ君来ても、あの貝殻つけた女の子はいてないで、貝殻つけた子はいてませんからね、それ貝塚やからダウンタウン泉大津ですからね。そうなんですよ、そうですよ、ね、別に場所でダウンタウンです。ダウンタウンは貝塚じゃない、はい、泉大津、泉大津です。ただ貝塚でも貝殻つけた子はいてませんからいてない、何も貝塚でもいてない、捕まりますから、公然猥褻ですから、はい、全然錦の浜行ってもいてませんからマーブルビーチはどこにあるの。マーブルビーチは泉南ですね。マーブルビーチも貝殻おらんかったわいてないですね、いてないです、いてないです。多分外国いてもいてないですよ、いてないですね貝殻は。見たい気持ちはわかりますけど、 AV 女優はおったけどな、でも貝殻つけてなかったそうそう、仕事できたへ。ちなみに誰なんですか。あ、なんだろう、伊豆、この子はた、あの多分元 AV 女優の子は泉ピン子ちゃいますよ、ね、俺も今言おうんだけどだったらもうピン子だと焦りますけど、ね、泉ピン子だったら乳首触りたいなそうなんですか泉マナ、あの黒ギャルの子じゃない、ほー多分見たことあると思う。あ、みんな1回ぐらいはお世話になったんじゃないかなというような子で、ね、とでも元 AV 女優で、もう一人の子はちょっと名前忘れたけど、はい、現役の子だったよ。あ、現役、へー、でもちょっと鋭いのやっとったで、あとで映像で見たら、マジか、鋭いのやっとったで鋭い鋭いのってどうなんすか鋭いプレーやっとったね。やってました、やっぱ見せ物だなって思った。あー、なるほどね。元 AV 女優でもまだ残っとるもんな、映像がいっぱい。おー、泉マナでチェックしてみてください。うっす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 。里夜の、告知は、告知、そうですね、とりあえず11月9日、来月なんですけど、はい、来月にイベントを、おっと、打ちます。え、サトヨンプレゼンツな、それ。サトヨンプレゼンツ。僕ともう一人、あの、ニッシーっていう大阪の若手の DJ の子がいるんですけど、はいはい、全員1986年生まれで、あ、なるほど、ね、やろうと。なかなか、クラブ行ってでもそういう、同じ年代の子がいないんで、そこら辺が。え、里読んで何歳だ。僕今年28。まだそんなやったんや。まだ28やったんやな。老けてるな老けてます。井上陽水ってよう言われるんで確かに。いや、スウェーデン。え、ほんで場所はどこで。場所はあのグラインド DJ バトルと一緒のあの GR カフェ。 GR カフェや。で、なるほど、ね、やります。日曜なんですけど、夜の8時から8時から、ええ、やるんで、まだ朝の8時まで、朝の1時、1時まで、1時まで、まだ詳細はおいおい話していくんで、後ほどフェイス、後ほどでよろしくお願いしますお願いします。チャティさん、佐藤よ、佐藤よ、ね、まあこういう感じで、まあ、今日はもう久々のニュー TV、 やっぱちょっとまあね、久々にやったらええ感じですね。ですね、ちょっと僕もお酒入ってますしだいぶいい感じですよいつもの、ね、いつもの2倍ぐらい喋ったと思います多分。あ、そうですね、今日まあまあ喋っていただいて、はい、ありがたいです。剛も今日よう喋ったな、はい、今日もなんせ剛スペシャル、僕スペシャルやって言われて、貝塚スペシャル、貝塚スペシャル、剛スペ、剛スペなんでね弁当みたいですね、うん、弁当みたいな、そうやね、はい、ジッポで、あ、違う、スルタンの日、サトヨン、鳥取行っとった。鳥取、
鳥取に鳥取どうだったんですか。あ、鳥取めっちゃ良かったですね。お、貝殻、貝殻おらんかった。貝殻はいなかったですけど、うん、貝は食べました。おお、うまいもんな。うまかったですね。海の水が綺麗なんや。めっちゃ日本海なんでめっちゃ良かったですし、ほんまパーティー自体もめっちゃええ感じでやらさせてもうたんで、まだなんかあのまあいろいろつながって、まだチャンスがあれば岡山とかもあるかもしれないんで、おっと、まだよろしくお願いします。お願いします。岡山トヨペット。はい、まあそういう感じで、まあ、チャンネル26、まあね、この先もちょっとまあまだ不定期なんですかね、これ。これは一体第1水曜日と第3水曜日だけど、今ちょっと1ヶ月ぐらいか3週間4週間空いとったのね。そうですね、はい、まあはい、またニラリヒョンの気分でまたやりたいと思うんでまた一応第3、一応第三、第一と第三、第一と第三。まあこういう感じ、そうですね。こういう感じでまあニュルークチャンネル26、はい、まだまだやると思いますんで、皆さんよろしくお願いします。11月には地元津山に行くぜ。ボン、ボン。いや、そして今週はインスパイア、そしてジッポでボン、よろしくお願いします。チャンネル26です。チェックしたピッサー。ニュルニュル。ボン。What's up?